ける愛情が欲しかったり、それを真似てみてもうまくいかない。幸せが何か今が笑えるか、その先が答えかもわからない。例えば本当の愛を知ったとして、それを自分もあげれるか、返していけんのか。憧れや夢は道を作るけど、あの日の時間は今の僕の宝物。進むたびほどけるコツひも、そのたび流す涙も、君の笑顔、その勇気に何度も救われるから。今日はルナちゃんのところでやらせていただいてます。兵庫県から来ました前田芹那です。